そう？全然乗れんかったよ。全然乗れんけど貸し切りやったよな。1本しか乗れんかった。だからたこ焼きをちょっと買いにおきさんに行ってみようじゃないの。おききお気に入り。今日泊まりですか？明日の方がハードなんじゃない？明日ハードですね。はい。そうですね。あっちって何？静波に。いや、静波でやるからもうたこ焼き食ってきます。ゆっくりしとってね。来ました。たこ焼きのおきです。この前横山さんに教えてもらってハマっちゃいました。よかった、店やってる。悪天候やけど。はい。みは。見る？ネギ塩マヨ。ネギ塩マヨ2ついいですか？すみません。今日も今日はどうして飛行機があるんだろう。変わらんでしょ。アップで見たいやん。あ、メロンは一応静波の覗いてね。はい、ありがとう。マイダーリータコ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 たこ焼きさん。何を？うまそうこれ。350円です安いね。安すぎる。そうですね。パンをこの汁を飲まずに中身だけを食うらしい。これはいける。これ好きかも。上から出たんだけど、下から取るとそう思う。お茶分け。これがうめえんだよな。家の昼ご飯です。クロスサンラータン。多分あんまり辛くない。全然辛くない。ジンバルいるな。可愛くつくかどうかわからん。それはあなたの力量だわさ。そんなの
パパが1時間ぐらい入ってくるって中、私は何をするかっていうと、じゃーん、なんでしょう、これは漫画です。漫画読みます。できました。1時間20分ぐらい。来てないよ。この人漫画しか読んでないから。漫画読み出したら止まらんのだわ。風呂にゆっくり浸かります。あなたにぴったりの音楽やねこれ。ここか、これか。限定営業岩盤浴。今日はどこに来ましたか？フルジョイ。めっちゃ向いとるよ。前ヌーと行った時やったの覚えてないの？はい、ご注文お願いします。はい、初定食のご飯大盛りで、このジョイカフェ割引チケット、ドリンクバーを一つですね。はい、そうでいいですか？はい、そちら大丈夫です。はい、一つ。真剣ハンバーグのチキン南蛮はい、真剣チキン南蛮ですね。とこれ。はい、ご飯とかはなしでよろしいですか？なしでいいね。なしで。はい、でドリンクバーを。はい、大丈夫です。はい、以上で。これです。ミユの夜ご飯。いただきます。飲みます。まさきが
俺が飛ぶ理由分かった到着です。ここからは寝ます。スリーピンタイム。それではグッドナイトマドバーゼル。